って、はい、社長さんっていらっしゃいますか？ああ、自分ですけど。剣道さんなんです。剣道子なんです。二人合わせて剣道さんだ子なんです。よろしくお願いします。いや、すげえ、でもないじゃないですか。待って。ないないない。今日はですね、はいはいはい、この見てわかる通り皆さん、栄光武道具さんに来てまーす。よいしょ。もう誰もが知る栄光武道具さん、はい、憧れの現地で今日は、はい、突入をしたいと思います。わかりました。もうね、話もしょうがないんで、早速行きましょう。早速行きましょう。あ、引きの扉なんですね。はい、ということで、ここへ栄光武道具さん着きましたので、行ってみたいと思います。すごいですね。お、早速ですか。皆さん見てください。何ですか。早速、もう彼が出迎えてくれてるわけですよ。はい、彼の僕ら一本を取らないと今入れないっていう状態。そんな違いますよ。そんな挑戦状遅れてきてないですか。はい、一言だけですか。はい、彼、左子で誘ってますか。え、抜き目とかされるのかな。されるのかな。もう市内置いてますから、ね、反則1回ですよ、市内。勝負する気ないんですよ。いや、でもすごいですよ。ちょっとすごい、いい匂い。ちょっとこうあっち見てください。はい、いや、サポーターとか懐かしいな。見て、ほら、はい、いや、しないんですけど。え、これ、こうやって回してエアコンとか自家発電なんですか。違いますよ。いや、でもすごいですよ、格安ですよ、格安。物がまたすごい、ね、これ本当に、はいはい、剣道をやってる人にしか分かんないと思うんですけど、はいはい、コテって臭いって言われるじゃないですか。はいはいはい、一番臭いのかかとスパ、はい、俺何も言ってないんですよ。一番臭いのかかとサポーターですよね。かかとサポーターの方がおそらく剣道やってる人はみんなヤバいってなるから、うん、まず真っ先にかかとサポーター来るっていうのはもういい剣道具店さんの証拠ですよ、これ。そうなんですか。まずかかとサポーターですよって、うん、確かにサポーターで一番使えますもんね、かかとサポーターは。そうですよね。大丈夫ですかね、この問題でいいですかね。何なんですか。ちょっと汚れてきてるんですよ、このマスコットしない。はいはい、しない。こっそり、うん、変えてもいいですか。ダメだろ。英国道具さんに言ってるんで、これ。なんで放映されてるんだ。ダメ。その瞬間、証拠残っちゃダメか。後で切っといてください。さらっとやらないとダメなんだ。さらっとやらないと。ほらほら、あと俺らにも一番嬉しいのがあったじゃないですか。これ。なんすか。水濡れに強い滑り止め。滑らん。一番必要ですからね。俺たち芸人からしたらもう滑らん。これはもうね、使わなくてもいいです、はい、もうあの防具袋入れとくだけで YouTube が滑らない。いや、そんなわけないでしょ。いや、もうすごいですね。はいはいはい。もう品揃えがやっぱり、いや、それはそうですよ。もね、市内もめちゃくちゃ量ありますから。びっくりすること、今これ実は営業中でございまして、はい、今ですね、今ちょっと働かれてる方もいらっしゃいます。はい、ちょっと聞いた方がいいんじゃない。何ですか、ちょっと。あ、社長、見るか、ちょっと話聞きたいか。今日って、はい、社長さんっていらっしゃいますか。ああ、自分ですか。なんでびっくりしたついでに引け目打つんですか。打つでしょ。え、社長さん。すいません、ちょっとお話をちょっと伺いたいと思いますので、はい、じゃあこちらの席までお願いします。いや、なんであんたの土俵なんて。あ、そうかそうか。すいません、ありがとうございます。剣道三段五段と申します。よろしくお願いします。お若いですね。そうですね。おいくつですか。自分は44です。今年45に。もうダブルスコアじゃん。約半分ですよ、イケメンで。ちょっと絶対モテますよね。いや、そんなことないです。どうなんですか、あの栄光武道具さんは。ちなみにいつ頃からこの開業されてるとか。平成4年からですね。平成4年からなんですか。そうです、はい。でも防具屋さんってもっとすごい昔からやってるとこが多いイメージだったんですけど。そうですね、一番最初うちの親父が脱サラして、うん、で始めたのが一番最初です、ね。あ、そうなの。で今自分の代になってちょうど10年ぐらい、はい、そう。はい、そうですね。どうですか、こう経営していく上でなんか楽しいこととか大変なこととかいっぱいあったりすると思うんですか。そうですね、まあ剣道人口がやっぱりね、あの子供が少なくなってきてるんで、はいはい、徐々に少なくはなっているんですけど、はい、めっちゃ声もダンディじゃないですか。そうです、ね、声は普通。バーでウイスキー飲んでる。聞きたいことあるんじゃないですか。あの、そうですね、あの今まで来た防具屋さんにちょっと謝りたいんですけど、はいはい、一番広いです。一番広いですね。広いっすね、はい、そうですね。もっとちっちゃいイメージじゃないですか、ですね、やっぱ防具屋さんって、ね、何店舗かありますよね。そうですね、大宮と上野と。ほら、すごい大繁盛ですよ。そうっす、はい、何か。でもなんか、いや、なんかね、うん、見た感じ、なんかすごいスポーツやってそうな感じ。確かにね、はいはいはい。
そうですね、もちろん剣道もやってますけども、はいはい、その前は、はい、まあ、ボクシング、ボクシング、やってましたね。それはなんかあれ趣味でみたいなことなんですか。いや、プロで、プロで、プロでやってたんですか。はい、プロでやました。プロ剣道もやりつつプロボクサーだったんですか。そうですね。いや、すごいな。いや、すごいですね。うん、得意な、なんか、あれありますか。いや、なんですかね、カウンターですね。カウンター、初めの一歩の宮田大輝だと思う。あ、同期ですね。あ、宮田と同期なんですか。いや、僕は一歩と同期ですね。あ、一歩と同期、はい、一歩と同期、はい、同じです、ね、階級も。あ、そうなんですね、はい、あ、フェザー級、フェザー級の新人王を、はい、取ったんです。え、すごくないですか。でも、幕の内一歩に全敗されました。同じ年です。すごいな。もともと剣道をやってて、そこからボクシングを始めたみたいなんですか。そうそうそう、剣道は10歳からやってて、はい、で、高校までやったんですよ。ここ行って、はい、で、あまりにもきつくて、はい、で、一応第1回選抜に出たんですね、はい、めちゃくちゃ強いじゃないですか。すごいじゃん。なんですけど、はい、大学行くのやめて、はい、ボクシングやった。はいはいはい。え、なんでそこはボクシング。剣道2回打たれたらおしまいじゃないですか。日本負けしちゃいますからね、はい、でもボクシングなら倒れるまでできるんですヤンキーの発想今ちょっと質問なんですけど、はい、例えばですね、剣道対ボクシングってなったらこれどっちが強いと思うんですか。いや、ちょっとどうですか。剣道家 VS ボクサー、わかんないですけどね。わかんないです。いい提案があります。なんですか。剣道とボクシング、ぜひ勝負をしようと。勝負をしましょう、はい、剣道 VS ボクシング、異種格闘技戦を、異種格闘技戦行います。行います。負けませんので。いや、危ないですよ。怖いよ、怖いよ、本当に怖いやつだよこれ。